お名前と役職を教えていただけませんか。はい、私あの TDI エレクトロニクスハノイ事務所の営業所長のユと申します。御社の製品について紹介していただけませんか。はい、弊社はあのスクリーン印刷をやっている会社でございまして、あの、まあ、いわゆるネームプレート、あの名板、あの、まあ、こういった印刷、あのお客様の方であの部品として使うようなあの印刷部品を作っている会社でございます。あのただ印刷部品にとどまらず、あの弊社はあの電子部品的なあの回路も印刷して、それを組み立てるすることによって、あのお客様の方であのスイッチ関係 の, あの電子部品も作っている会社でございます。弊社はあのちょっと日本の会社名があの東京特殊印刷工業でございまして、ベトナムにもあの2018年からハナム省のドンバンスリ工業団地の方であの量産もしている会社でございます。今は、どの業界の顧客に製品を提供していますか。弊社こちら弊社の製品が使われている産業の分野を絵で表したんですけれども、まあ、本当にいろんな分野のお客様と取引をさせていただいており、まあ、例えば車関係でしたり飛行機とか新幹線とか電車車両関係のものから産業機械家電製品のお客様、医療機器などのお客様と、まあ、幅広い分野のお客様とお取引をさせていただいております。ABC 商談会出展するのは何回目でしょうか。すみません、私だけでもう5回目ぐらいです。あ、はい、もうほぼ毎年出展させていただいております。ありがとうございます。今回の出展の目的は何でしょうか。ベトナムでの新しいお客様の開拓が一番メインの目的でもあり、まあ、情報交換をすることによって、まだまだ弊社、まあ、ベトナムに進出して、まあ、5年以上経っているんですけれども、まあ、材料の現状化とかされてないところもあるので、まあ、そういった情報交換によって材料の仕入れ先の調査とかもすることを目的として出展をしております。今まで多くの企業との商談ができましたか。商談結果とか、今回ちょっと事前申し込みがちゃんとできなかったので商談回数はちょっと少ないんですけれども、でも、まあ、おとといから昨日、まあ、今日もそうなんですけれども、まあ、結構お客様の方でブースに立ち寄っていただいたので、まあ、いろんな商談はできたと思っております。まあ、平均的で言うとちょっと、まあ、これから見込みとして顧客になりそうな会社が、まあ、毎日3件ぐらいあったと思います。いいですね。はい、来年もぜひ出展していただけますと幸いです。はい、まあ、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。